ではユネスコインターナショナルジャズデー2022 in 金沢、結びのステージは石川ジャズオーケストラピラミッド。
サラピラミッドです。本日は、インターナショナルジャズデーのイベントの、最終日ということで、私たちもこの前もそういえば前のステージもビッグバンドでしたけれども、盛りだくさんもう聞かれているかと思いますけれども、またまたビッグバンドでございますが、まだまだ皆さん聞けますよね、大丈夫ということで、ちょっとだんだんお日様も、まだちょっと暑いか、少し頑張って聞いていただきたいと思います。私たち、ピラミッド1曲目にお送りしました曲は耳なじみもあったかと思いますが、聖者の行進、これをアレンジしたものをお届けしたわけでございますが、ソリスト紹介させていただきたいと思います。クラリネット上野大雪パパですよ、見てるかな、はい、そして、ピアノ前田由加子、トランペットマイクドア、なかなか明るいディキシーランドスタイルジャズが初めて見ましたけど、おトロンボーン、ごめんごめん、一番最初のソリスト、すいませんね、トロンボーン山本博明、もうこの人がいなくちゃバンド始まらないんです、いやほんとほんと。さあでは、次々いきたいと思います。次にお届けします曲はこの、アーリーオータムという曲なんですけれども、ウディハマオーケストラのナンバーをお届けしたいと思います。美しいハーモニー、聴いてみてください。
サックスは友吉敏郎、そしてアルトサックスは鈴木恵子、素敵なサックスのセクションの響きも聞いていただけたかと思います。こんな風に、私たちも外で皆さんを目の前にして演奏できること本当に、楽しみにしておりまして、今も嬉しく演奏させていただいております。なかなか大きなイベントっていうのができなかったり、金沢のジャズのイベントもちょっと配信が続いちゃったりとかっていう、無観客だったりとかっていうのもあったんですけれども、こうやって今年のゴールデンウィーク外で皆さんに聴いていただくことができて本当に嬉しいなと思いますし、まあ、あのいろんな音楽の形とか聴く形も演奏する形もあると思うんですけれども、このビッグバンドの音をですね、やっぱりこの距離で生で聴くってちょっと気持ちよくないですか？もう今日はあの強要してばっかりなんですけれども、私はあの自分もあの聴くのが大好きで、やっぱりこう音を浴びてる感覚ってちょっとやっぱり生で聞くのってやっぱり気持ちいいなと、心もリラックスするし、なんかリフレッシュできるしいいなと思いますし、そんなのを聞いて今日はあの楽器を始めたくなっちゃった皆さんは、そこになんか楽器屋さんもあるし、至れり尽くせりのイベントですね。さあ、ではではあの次の曲に行きたいと思います。これも皆さん聞いたことがあるかもしれません。すごく、ノリのいいスイングナンバーで聞いてください。 In the Mood。
ソリスト紹介しておきましょうかね。先ほどのソリスト、あの伏線だったんでしょうかね、サックスの掛け合いがとても楽しかった、ですけれども、テナーサックス、もう一度ご紹介します。友吉敏郎、そしてアルトサックス鈴木恵子、はい、そしてトランペットもビュンビュン楽しかったですね。こういうなんていうか、あのソリスト同士のバトルみたいなのもジャズの醍醐味だなと思いますけれども、一番に行ったのはマイクお兄ちゃんでしたかね。マイクドア、そして中川由紀、そして柴田よしき、そしてネリアイさんはネリアイ初み、はい、ネリアイ先輩、トランペット以上にお届けいたしました。さあ、じゃあすいません、そうですね、リードトランペット今日はリードトランペッター前田義成でございます。ピラミッドの面々分かってこられましたでしょうか。こんなおじちゃんとお姉ちゃん出てきておるバンドですので、ぜひぜひ覚えて帰っていただければと思います。さてさて、次の曲ですけれども、次の曲も、皆さんジャズといえばあのどんな曲知ってますか。 A 列車で行こうと聞いたことありますか。残念ですが今日はやりません。今からあの A ではなくて ABCDEE列車で行こうという曲をやってみたいと思います。なんで E なのかなというところですが、きっとあのキーの違いですね。ライディング The E トレインをお届けいたします。
A 列車ではなくて E の列車で今日は行ってみました。いかがだったでしょうか。ソリストはですね、またまた登場でした鈴木恵子、本日大活躍、そしてトランペットマイクドアでお送りいたしました。さあ、私たち演奏しているうちに日が暮れてくると思ったけれども、まだまだ西日が厳しい感じでございますが大丈夫でしょうか。ちょっとこの曲の時にはもうちょっとムーディーになっている予定だったんですけれども、なかなかお天気までは言うことを聞いてくれませんでした。いい時間になってきたんですけどね、大丈夫ですか。聞いててまだちょっと暑いですかね。風が吹くとちょっと涼しいかな。こう気持ちいいゴールデンウィークを皆さん過ごすことができて本当に良かったなと思うんですけれども、金沢は晴れているよ。準備の方はどうですか。次の曲はですね、前に出てきております、美しい女性をフィーチャーいたしまして、バリトンサックスという楽器です。こちらサックスの中でも一番大きい、もっと大きいのもあるのかな、実はあるんでしょうけれども、いわゆるビッグバンドとかで普通に使われる楽器としては一番大きいこの楽器をこよなく愛する、内藤麗子をフィーチャーいたしましてお届けしたいと思います。ミスエラー、thank you.
バリトンサックスの音色を楽しんでいただけましたでしょうか。いや、なかなかセクシーなもんですね、この低い楽器のバリトンサックスがこうやってソロするっていうのは。そんなムーディーな一曲も終わりまして、どんどん今日はいろんな曲を持ってきましたのでやりたいと思いますけれども、次にお送りします曲は、曲名によった聖者の行進とかもそうですけど、デキシーランドスタイルのジャズの名曲かなという曲を今日は持ってきました。デキシーランドのジャズって言ったらやっぱりジャズの古い方の古典ジャズみたいな、もう発祥のニューオーリンズとかから広まってって、そこから、黒人音楽がだんだんこうニューヨークとかシカゴとかでジャズミュージシャンとしてこう流行りが生み出されてってっていうルーツがあると思うんですけれども、そんな中から持ってきた次の曲を今日はコテコテのディキシーランドでやると思いきや、なんかちょっと変わったアレンジですね、これね。誰が書いたのか知らないんですけど、すごいややこしくて演奏するのも大変なんですけれども、そんな一曲を皆さんとややこしさも共有したいなと思いますので、聴いてください。 That's a plentyThank you.
ったでしょう、ね。はい、ここでまたまた、登場したのがトランペットはマイク・ドアでまたまたお届けいたしました。そしてテナーサックスは小森仁志郎でお届けいたしました。この中のメンバーでもちらほらとこの連休中にいろんなとこで演奏をしているメンバーがおりまして、もしかしたらあの人アコで見たわっていう人もいるかも、混ざってるかもしれませんね。ね、友達さん。さあ、ではいよいよ最後の曲になりました、やっとちょっと涼しくなってきましたけれども、これが最後の曲になります、皆さんは今日でゴールデンウィークは終わりですか、明日はお仕事ですか、明日もお休みの方もそうでない方も観光の方も、最後まで楽しんでいただければと思います。またまた古い曲を今日はやってみたいと思います。トランペットマイク・ドアをフィーチャーいたしまして、見てください、セント・ルイス・ブルース。
ありがとうございました。Thank you.
ジャズオーケストラピラミッドの皆さんでした。